思い出のガンプラキットレ10種。太陽の牙ダグラム。コンバットアーマー。サバロフ AG9。ニコラ F。時代に光を当てた英雄が、その光の作り出した影に塗り込められようとしている。若者たちは願った。光ふさわしい人に輝きを。若者たちは走り始めた。自分たちの走り行く先がどこかもわからず。だからこそ、自分たちの未来を指し示す人を求めて。博士、助けに来ました。グリュー君、このままでよかったのだよ。太陽の牙ダグラムとは、1981年から、全75話というとんでもない期間放送されたロボットアニメなのでおます。制作は日本サンライズ。スポンサーは宝。最初からプラモデルを主力商品に据え、その売り上げを目的とするという、今では到底考えられないような活かした企画を立ち上げて、まんまと大成功しちまったという、マーチャンダイジングものロボットアニメの金字塔とも言える作品なのですよ。すなわち、アニメ本編に登場するメカニズムは、すべて、プラモデル化を念頭においてデザインされているのが特徴。ロボットのデザインからストーリーまで、プラモデル単体ではなく、当時流行っていた、ジオラマにした場合の効果まで練られた上で展開された商品だったのでございます。その、通り。なんというテンプレの嵐。もう戻れない。もう帰れない。だからこそ、だからこそ、過ぎ去った日々が輝いて見えるのだよ。別れ。なんだかなぁ。それはさておき番組終盤、スタンレー高原、カルナック山脈と、地球連邦軍の部隊を次々と打ち破ったデロイア解放軍は、ついに、最終目標である北極ポートを目前にしたのでしたとさ。しかし、ラコック弁務官の策略により、解放軍内部でヘシカルメルによるクーデターが勃発。突然、地球連邦軍との休戦協定が結ばれ、地球主導のもと、デロイアに名ばかりの独立が認められ、解放軍は解散して、その軍事的実行力をそがれちまったのでございます。ぶっちゃけ、革命は失敗したのでありんすよ。その結果、サマリン博士が失脚し、幽閉されたことを知った太陽の牙のメンバーらは、博士を奪回すべく行動を開始。多くの戦闘ヘリや、ボート鎮圧、及び対空専用コンバットアーマー、サバロフ AG9、ニコライフを配備する厳重な警備の中、ダグラムはハングライダーを装着して、博士を幽閉した山荘へ、上空から進行を開始したのでござりまする。こんな展開、ありえなーい。サバロフ AG9、ニコライフは、第72話、英雄奪回に登場するコンバットアーマーナンドスへ。武装は上半身に集約されており、連装リニアガンに、30ミリ機関砲が6門。腰部には、6連装ミサイルポットを2機装備。デザイン的には、腕部がない、異形のコンバットアーマーでして、走るというよりも、ジャンプして移動するのが印象的だったものよのう。サマリン博士が幽閉された山荘に2機配備され、ダグラムとの戦闘では、上半身を旋回させてリニアガンを直撃させるも、2機とも、ダグラムが放ったミサイルの直撃を受けて撃破されちまったのですよ。参ったね。だが、しかーし、この回は、終盤だけに作画レベルが高く、ハングライダーを装着したダグラムの登場は、ファンを熱狂させたものよのう。さらに、BGM のエクソダスをバックに戦う、ダグラムとニコライフの戦闘シーンは、多くのファンの脳に刻まれたのだよ皆の衆。そうだそうだ、クリームそうだ。そのため、一見した印象はなんだこれなニコライフも、当時、リアルタイムで戦闘シーンを見ちまった連中にとっちゃ、ダグラムでも屈指のコンバットアーマーとして記憶され、今も、そう、今でもね、思い出補正がかかりっぱなしなもんで、うかつに変な目かなんて言うとだね。ゆとりとかにわかとか、これだから最近のアニメファンはダメなんだとか、バリ雑言を浴びせられちまうのでござんすよ。はい。何それ怖い。きっと付属の大河原国をメカニカルワールドでは、ダグラムの世界では、最初に誕生した二脚型コンバットアーマーとされ、独特のフォルムは、後の、ソルティックやダグラムにつながる特徴を持っているとのことなんだい。つまり、デザイン的にも、コンバットアーマーの初期のデザインと見るべきでして、機動戦士ガンダムの旧作を思わせるような機体色から、旧式で性能が低い機体を、限定した任務に就かせていたという印象が強かったのでございます。わかるかなぁ。わかんねえだろうなぁ。キットの値段は500円。1983年7月、ダグラムのテレビ放送が終わっちまって、劇場版、ドキュメントダグラムの公開直前というタイミングで発売されたキットだよん。劇場公開記念版のキットを除けば、アニメ本編に登場したコンバットアーマーは、このニコライフで全てがキット化されるという偉業を成し遂げたのだよ。あないねえ。それだけに、それだけに、すでに装甲機兵ボトムズの時代だってのにね。全てのコンバットアーマーをコンプリートすべく、当時のファンが、是が非でも欲しかったアイテムなのは間違いねえのでございやす。それは、どうかな？キットは、すだち重視のシンプルな仕様で、腕がないんで、当然ながら、手持ち式の武器なんざついてやせんぜこんちくしょう。シリーズ終盤のアイテムだけに、プロポーション自体は秀逸なのだけれどもね。
トップヘビーなだけにバランスがいまいち。ボディパーツも使ってないので関節のへたりも早いです。てか、上半身の可動部分はリニアカノンの器具だけでして、関節は下半身にしかなく、しかも貧弱なので、ぐりぐり動かしてると、関節がへたる前に壊れちまうかもしれないよん。そんでもって、パーツがやけにセメントで溶けやすく感じたのですよ。わけわかめ。腰部のミサイルポットを固定するとき、粘つく感じがいやあんな感じだったりしたもんよ。そうかそうか、よかったね。それなのに、ああ、それなのに、ダグラムキットの欠点の一つである、アニメ設定よりも拳が大きすぎるという欠点がない分、まとまり具合は秀逸なのよそうなのよ。しかも、全コンバットアーマーでも異彩を放つ際物だけに、その筋のロボットが大好物のモデラーから愛され、いやさ、今でも愛され続けているのでござりまする。そうだそうだ、そうかもしんない。仮にだよ。そこいらの模型店で500円で売ってたら間違いなく買いですよ。なんせ、現在の中古市場の相場では5000円くらいだからして、2000円くらいまでなら躊躇しないのは間違いねえ。3000円だったらね、ちょっと考えに考えて、そんで買うのに決まってらーね。そうだそうだ、ごもっとも。ところがぎっちょん、なんやかんやで、悩んでる最中に買われちまったことがあんのよほうほけきょ。お目当てのキットを手に取られた瞬間、もうね、心臓がドキドキしちまったものざんす。買うな、買うな、買うんじゃねー。でも、買われちまうパティーン。いやーん、マイッチング。とにもかくにも、マックスファクトリー製ニコライフの発売も決定したみたいですんでね。首を長ーくして、発売を待ちたいところでござんすよ。はい。ねえキット、来たー。 Not even justice, I want to get truth. 真実は、見えるか。